こんにちは。PMAX 純正品超音波チップを作っております。錦鯉製作所の錦鯉光義です。本日は超音波チップの動きを理解してスケーリングをしようということでお話をさせていただきます。錦鯉製作所の動画はあなたがあなたのスケーリングは気持ちいいねと患者さんに言われるためにあります。そしてあなたもそうなれます。では、錦鯉製作所ってと思われている方のために自己紹介に5秒お付き合いください。では本題に入りたいと思います。ちょっと今日は硬い話になるかもしれませんけども、ついてきてください。超音波スケーラーの最大の特徴は、手を動かさなくても先端の超音波チップが、勝手に動いてくれることです。で、大体ですね、どの超音波スケーラーのメーカーのものでもですね、1秒間約3万回動くと言われています。で、この動きを活用して、スケーリングをしていくわけなんですけども、その際に超音波チップがどのような動きをしているのかを理解して、紙面などに当てるとですね、より、効果的になります。ですので、先生や衛生士さん、患者さんの負担が少ないスケーリングができるということになります。で、そのですね、超音波チップの動きを理解する上で大事なのが、振動子を理解することです。で、その振動子はちょっと後ほどお見せしますけども、振動子はですね、2つあります。皆さん、聞いたことがあると思うんですけども、電話位方式。こちらペイズ方式ですね。で、もう1つが、磁配方式。マグネット方式ですね。この2つがあります。で、この2つはですね、超音波チップの先端の動きが違うと言われているんですけども、実はですね、まるっきり違うわけではないんですね。で、それは、振動子の、後で後ほど話す振動子のお話が、影響してるんですけども、結論からお話しするとですね、ペイズ方式の方は、これがチップだとしますと、縦に動きます。で、マグネット方式の方はですね、楕円に動きます。まん丸ではなくて楕円ですね。ペイズ方式は縦で、どうですかね。このようなイメージですかね。楕円です。で、錦鯉製作所が測定器を使って調べますと、だいたいですね、7対3という形で動きます。ですので、これはまあ、楕円に動いてるということはですね、メーカーのホームページなんかにも書いてあるんですけども、7対3で動いてますので、どこを使っても同じような効果が得られるというわけではないんですね。こっちを使うの時のと、こっちを使うときではやっぱり、指摘の取れ方や紙面の影響が変わります。なので、マグネット方式を使っている方もいらっしゃると思うんですけども、その際はですね、こういった7対3の動きをするんだ。まあ、縦方向がやっぱりメインなんですよね。ペイズ方式もマグネット方式も縦方向がメインなんだ。ということを覚えていていただくと、いいと思います。で、縦方向を、メインにというとですね、まあ、チップの側面、を使うことになるんですけども、これチップだとするとですね、まあ、側面を使うんですけども、側面を使うというとですね、とても難しく、側面だけしか使わなくちゃいけないのとかって感じになるんですけども、ハンドのですね、キュレットとか、スケーラーを使うときに、皆さんは、どこの面を意識されるでしょうか。多分ですね、やはり刃が横についてますので、側面を意識して使われると思うんですよね。超音波チップも、そのハンドと同じように基本的に側面を使うというような感じで考えていただいていいと思います。で、必ずしも、側面だけしか出ちゃいけないのかといえばですね、そうでもなくてですね、実際にはですね、超音波チップがですね、側面じゃなくて斜めに当たることもあると思うんですね。まあ、例えばこの、球種なんかやるときにですね、例えば、こうはなかなか当てづらいので、
尻尾、まあ、このですね、中から入れますけども、こう、縦にはこう、当てづらいので、ちょっと尻尾がこう、斜めになってしまうとか、っていうことはあると思うんですね。で、この時にですね、フェザータッチはですね、やっぱりパワー設定を少し落としてもらうとかですね、あ、これはちょっと衝撃があるかなと思う時は、そのように対応していただければいいと思います。で、ただですね、チップのこう、背中ですね、こう、背中がこう、バッとこう当たってしまうとか。ってなるとですね、まあ、特に太いチップ、炎上をやるような太いチップというのは、パワーが強めに推奨されていることが多いので、やはりこう、衝撃があると思います。なので、背中をこう、まともにこう当てるのは、ピエゾ方式でも、マグネット方式でも、やめた方がいいと思います。それと絶対にやってほしくないのは、こう先端をこう突き立てるような、使い方ですね。これは紙面にかなり影響を与えますので、このトップをこう当てるのは、やめましょう。はい。では、ちょっと先ほどお約束しました振動子をお見せしたいと思います。まずですね、ピエゾ方式なんですけども、これ、ハンドピースですね。はい。で、このハンドピースからこれを取り出した中身ですね、こちらが。で、この部分が振動子になりますね。はい。いかがでしょうか？初めて見たんじゃないでしょうか？これが振動子です。で、これはマグネット方式ですね。とあるメーカーのハンドピースなんですけども、マグネット方式の場合はですね、これ、半分に切ったものなんですけども、このようにですね、コイール、これコイールですね。コイールが中に入ってまして、ここに電気を流して超音波を発生させます。いかがでしょうか。このように、超音波スケーラーや超音波チップ、またシャープニングに関しても、今後もお話ししていきたいと思います。よろしければ、チャンネル登録やいいね、コメントなどもお待ちしています。ちょっとここに図が出てると思うんですけども、チャンネル登録の横にベルマークがあってですね、そこをこう押しとくとですね、漏れなく通知がいきますので、見逃しがないと思います。よろしければそちらも登録しておいてください。本日も最後までご覧いただきましてありがとうございます。